はい、こんにちは。今日はですね、ちょっとあの土に釉薬を混ぜるっていうね、ちょっとブログで昔書いて結構評判が良かったお話をしたいと思います。これね、まあ聞いたことありますよね。あの土に釉薬を混ぜるとちょっとこう薬師丸が変わるんだみたいな、俺が発見したんだみたいなまあことをね言った方がいらっしゃるらしい。ちょっと僕よく知らないんですけど、でこれはですね、おそらくですが、相当前から、必ずじゃないですけど相当前から行われていた、ことのようです。その根拠ですね、まあそのまあ、聞いたことあるっていうのもあるんですけど、その、まあ、一番こうはっきり覚えてるのは、前あの昔東次郎っていう雑誌があったよっていう話をしたことがあると思うんですが、だからその東次郎が出た時ですから、もう今からどのくらい前ですかね、20年ぐらい前に創刊されて、まあ、その何年か後にはそういう記事がねあったんですよ。なんかわけわかんないこと書いてるなって僕は思ったのですごく覚えてるんですけど、まあ、そんなに、ね、あの最近のことじゃないです。あのこれ結構あります。でなぜそういうふうなことが可能なのかっていう話をまず、ね、ちょっとしたいと思います。ちょっとねこのタイトルでごめんなさい、引っ張られちゃった人、あここからちょっと土の話になるんで、もうあの飛ばす人は飛ばしてください。でまずですね、その僕あの教えに行ってて、いろんな話をですねなるべくこうするようにしてるんですが、まあ、皆さん、まあ、僕もかつてそうでしたけど、まあ、例えばですね土とですね、まあ、釉薬っていうのが別物だって思いますよね。で僕もそう思ってました。思ってましたが、これそんなに別のものじゃないんですよ。で、まあ、これね分かりやすさを基準に話していきたいと思うんですけど、結局ですね、どっちも どうですか地面から掘ってきたやつから出てきたものですよね。だから焼き物の仕事ってそういうことなんです。全部地球のねその表面ちょっとほじくって出てきたものでやってることなんで、まあなんつったらいいですかね、もうまあなんていうんですか、こう大豆と味噌みたいな、ね、そんな話なんですよ。まあ、だからまあ一緒なんです。一緒なんで、で結局その粘土がどうして焼き締まるのかっていうことですよね。で粘土が焼き締まる、例えばこういう、まあ、壺でも何でもいいですよ。こういうの作って素焼きして本焼きしたら固く焼き締まりますよね。でそれは粘土の形、粘土というかその粘土の時に作った形を保ちながらも一部が溶けるから焼き締まるんです。はい、それ焼結って、まあ、専門用語で言うんですが、それはですね一部溶けてるわけなんですよ。でその溶けてる成分だけを抜き出して、そこにさらにこうよりこう反応するようにですね、まあ、昔の人だったら灰を入れたりそういうことしてできたものが、釉薬なんですね。だからその結局その別ではないんですよね。で鉄にしたって何にしたってそのね地面を掘ったものから出てきたわけですから、なんかそういうふうにこう見方が変わっていくとですね、このその世の中全てが全部そういうものでできてるんですよね。非常にこう原始的というか、それの発展系なんですよね。ですからそれを見落としてですね、なんかこう別物みたいに、でそれを混ぜたらこんなふうになったぜみたいなことっていうのはですね、なんか非常にこうなんかこう上っ面な話のような気がします。で鍋土って、まあ、ご存知だと思うんですけど、まあ、いわゆる土鍋を作る土ですね。で土鍋を作る土はペタライトっていう長石をたくさん入れています。でペタライトで、これがですねちょっとね僕原料のことそこまで詳しくないんであれですけど、今ほとんどこれ輸入みたいです。で輸入されてて、まあ、それをその製土場が製土場っていうのは粘土屋さんですね、製土ですね、製土業、製土場とかね言いますけど、製土工場とか言いますけど、そこが土にですね、その土にペタライトを混ぜることによって、このペタライトっていうのはその熱膨張係数が低い長石の一種なんです。つまり加熱しても大きく膨張しないので、まあ、直火調理に使えますよっていうことなんですね。でこれをたくさん、まあ、これがですねたくさん入ってるかそんなに入ってないかで
その鍋土の性能っていうのが決まります。で、多分ですね、昔から焼き物やってらっしゃる方知ってると思うんですが、昔ね、手に入ったあの鍋土って結構ザクザクの、なんかこう全然焼き締まんないみたいな、焼き締まらないから耐火度があるみたいな、そういう土でしたよね。でもどうですか、その売ってる土鍋とか、今本当にちゃんとした鍋土の土ってキメが細かくないですか、ね、そんなにザクザクした感じじゃないでしょう。で、あれは結局これが多いわけなんですよ。で、僕がお世話になってる粘土屋さんはかなりこれを入れてるそうです。普通のメーカーよりうちは入れてるぞみたいなことをね、一生懸命おっしゃってて、もうその通り本当にいい土なんですけど、ですからこれある意味長石だけでも篠湯になるわけですから、まあ釉薬がめっちゃ入った土とも言えるんですよね。だからこの鍋土に普通の釉薬かけると、あれ今までと全然感じ違うなみたいになったことありますかね。あれってそのことなんですよ。だからつまりこれは土に釉薬を混ぜている状態に非常に近いことなんですね。だから鍋土は同じ釉薬でもちょっと雰囲気変わるよとかですね、あとその、まあ、昔のやつですけど、昔のね、その安くてザクザクの鍋土はなんか焼結させる温度も下げてみたいな、1180度で焼きましょうみたいな、あれって結局長石が焼き締まらない温度で焼けってことなんですよね。でもペタライトの場合は別に1200度で焼いたって膨張係数は低いので大丈夫ですよっていうことなんです。ですからですねやっぱりそのなんかみんな言っちゃうんですよね、ついついこうついつい言っちゃうんですよ、俺がやったみたいなことね、やっぱり言っちゃうんですけど、ね、他にもいろんな話を僕いっぱい聞いてるんですけど、ね、いろんな人がいろんなこと言うんですが、まあ、全部根拠が必ずねあるんですよね。でそれ惑わされる、まあ、要は惑わされるんだっていうところです。またでもう一個ですね、よくあるのが友土ですね。友土っていうのは、結局それ釉薬に、例えば釉薬がこう自分が調合した釉薬があったとしてね、調合した釉薬に、まあ、自分が使ってるこの粘土をちょっと入れる、これを友土を入れるって言います。それから化粧土、化粧土にも、化粧土だけでこう剥離が起こるんだったら、その化粧土にもこう自分が使ってるその生地になる部分の粘土を入れるってことはよく現場でされていることです。で、それとも 逆のことですね。逆の話で、まあ、同じことなんですよね。だからそうやって入れることによって、全くその抽出されて別になってたものがちょっと近づきますよね。それが友土を入れるっていうことなんですよ。それ入れることによってお互いがちょっと、まあ、近づくっていうかですね、今まあ分かりやすく言うとですね、こう例えばこう器を作った時にこの中間層、つまり釉薬とか化粧土とその土の間にできるこの結合している層が、まあ、よくできるっていうことなんですね。でこういうこともよく現場では行われてますし、あと絵付けっていうか、まあ、下絵の顔料なんかも上に透明油をかけるんだったら顔料を擦った時に透明油をこう入れるってこともよく行われています。やっぱそれをちゃんと伝えないとですね、濃い顔料を作っちゃって塗ったらこう全部なんていうんですか、こう釉薬がこうめくれるような感じに、ね、なったとかね、なったことある方いらっしゃると思うんですけど、まあ、それは顔料が濃すぎるっていうのと、やっぱそういうね釉薬をちょっと添加しておけば防げたよっていうこともあるわけです。でそういうことをね、やっぱとにかく惑わされないで、なんでっていうことをね、やっぱ考えてください。で、その時思い出してほしいのは、全部ね、人間が地球から掘り出したやつの中から、こう、選び抜いてるよっていう話ですよ。で、そうやって見ていくと、この世の中で赤い色を出すやつは、あいつとあいつとあいつだなとかですね、緑色になるやつは、あいつとあいつだけだなとかね、そういうのが分かってくると、面白くなってきます。それが分かると、俺には関係ないなと思ってたその衛星陶器とかですね、その、まあ、外装のタイルとかそういうのを見てても、あ、これ面白いなっていうこと、そのヒントがつかめるかもしれません。で、まあ、そういうふうにですね惑わされないでくださいっていうお話をしてみました。またよろしくお願いします。どうもありがとうございます。